とにかく勝ちにこだわってほしいということを、この大会に込めております。プロサッカー選手として今僕14年間やりましたけども、やっぱりそこに行くまでにいろんなことに勝ちをこだわって勝ち抜いてきました。なので皆さんもこの大会、目の前の相手に勝つこと、そして目の前の試合に勝つこと、それを強く、心に持って戦ってもらいたいと思います。やっぱり大会を優勝するということはみんなの成長につながると思います。ここにいる人たちはね、6年生もちろん5年生4年生いると思いますけども、6年生が多いと思います。また次の中学生という年代に向かう上でも、この大会を優勝することはとても大切なことだと思うので、ぜひ皆さん優勝を勝ち取ってもらいたいと思います。そして、サッカーは一人でやるスポーツじゃありません。なので自分のチームメイト、仲間を大切にすること、そして対戦相手を大切にすること、対戦相手に敬意を持って試合をすることを、意識してもらいたいなと思います。2日間とにかく怪我のないように、そして一試合一試合楽しんで勝つということを意識して戦ってもらいたいと思います。それでは皆さん優勝目指して頑張ってください。ありがとうございました。いやー、今回7回目ということでね、はい、本当に継続していただいてありがとうございます。いえいえ、こちらこそもういつも協力していただいて、いやいやいや、もう、はい、もうただのほぼ全チーム出てきてくれるか、そうです、毎回お声をかけさせていただいてるんですけど、まあ、日程の関係とかもありますけど、ね、まあ、基本ベースはやっぱり戸田市の、はい、レベルアップ、ただしのサッカーの向上というサッカーレベルの向上ということを目標にやっているので、全国大会の2連覇したチームが今回来てくれるということで、まあ、なかなかそのレベルと試合ができる、同じ会場にいることっていうのはないので、まあ、子どもたちの刺激になればいいなっていうふうに思っています。そうですね、はい、あとやっぱ宇賀神さんも1年に1回ぐらいしか多分会えないと思うんだけど、はい、やっぱり見てもらうことによってね、目標が近づいてきて、そうで、まあ、僕、ね、自身としてもやっぱ子供たちのプレーを見ると、はい、なんだろうな、自分が子供の時の気持ちを思い出しますというか、また自分も頑張らなきゃいけないなっていう気持ちにもさせてもらいますし、まあ、子供たちもやっぱ J リーガーが身近にいるっていうのはなかなかない経験なので、はいはい、そうですね、今日明日とこの2日間で、まあ、またぐっと成長するんじゃないかな、普段見せないようなプレーも見れるんじゃないかなと思って期待しています。いや、もうこれからもぜひ活躍を期待してますけども、どうですか7回目ということで、まあ、10回、20回とまたずっと続けていけるように、はい、戸田市をお呼びいただければ、あ、もう戸田市を支えていただきたいと思ってますので、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。1試合ずれて、こっちでもあっちでも、何が起きたんですか。はい、7回目にして初のトラブルが生まれました。僕もね、今年2回雷雨でキックオフ1時間半遅れるっていう、はい、アップ終わってから1時間半遅れるという最悪の試合を J リーグで経験しましたけど、これね、選手難しいです。申し訳ないことをしてしまいました。こんにちは。こんにちは。宇賀神カップ初参加ということで、宇賀神カップの YouTube が入ってるという、そう、YouTube 回ってるんだけど、これを見る人たちはもうレジスタといえば、全国大会2連覇してたチームが今回宇賀神カップで参加してくれたということで、まあ、ちょっとその全国大会に、まあ、今回残念ながら出れなかったですけど、宇賀神カップとしてはそのレジスタさんが参加してくれるというのはすごい非常に意味のあることだと思ってます。宇賀神カップ1試合目はどうだろう、勝った11対0で勝ったということで、まあ、なかなかね、このレベルの選手たちは戸田市のチームもそうだし、他のチームの選手がね、試合ですることできないと思うので、格の違いを見せつけてくれたっていうのは、まああれですけど、まあ、優勝するのには他にもね、強豪チームたくさん来てるので、そんな簡単ではないと思うので頑張ってください皆さん、はい、決勝戦はeeフットボールみたいにドローン飛ばして1試合丸バブル配信あるので、ぜひ決勝まで残って頑張ってください。イーフトみたいに上から解説はいないんだね今回、北沢さん解説、北沢さん、北沢さん呼ぶ、いいね、解説今からってありだね、今から呼べます、北沢さん、つい3日前ぐらいに会いましたけど、はい、お願いしておきますか。そうですね、解説いいね、いいこと言ってくれたね、解説つけるのあれだね、確かにそうですね、あと決勝はね、レフリーも私の知り合いのスペシャルレフリー呼んであるんで、おお、はい、そこら辺の笛の違いとかね、いろいろそういうのも感じてもらえれば。第1回からしてくれてますっけ、内田さんは第1回から第1回の準備から第1回の準備からやってくれてる、業さん企業、はい、社長さんがもう朝早くから来てくれてます。来いって言ったら、はい、いいですか。
準備するからいい。カットもあるから別に何言ってもいいですけど、まあ、昨年からキッチンカーあるんですけど、スズランキッチンさんの、スズランキッチンさんって言っていいのか、はい、が来てくれました。すごい、もうウガジンといえばウラレッツのイメージが強いんですよね。危険すぎじゃないですか。こんないい男じゃないんでしょ。だってどう見たって全カットよ。こんなクッキーも作ってくれました。メッセージカードもデザインも書きました。はい、こんなおしゃれなのを作っていただいて、美味しそう。食べるのもったいないですね、これ。あ、俺の財布。僕が。はい、もちろんです。いつも相撲さんから。あ、お釣りいらないです。本当ですか。本当ですか。ありがとうございます。お釣りくださいね。3800円ください、ちゃんと。カメラアングルの関係で払うとこだけ人の財布から感じるだけだから、あとカットで、ここはカットで、ここはカットだね。23の時からずっとこうやってむしり取られ続けて、もう14年、むしり取り続けて14年。一番ひどい時なんか引っ越すからって、引っ越しの日日本代表に呼ばれて海外に行ってるから、引っ越しお前がやってくれって言って、引っ越し俺やって家の掃除してたの。不動産さんやさん、スピードの話でしょ。それに対しては、おあれしろこれしろ、まあ、こう言ったりするぞって、そうそう、お前についてこいって言われてる。今はどちらに、戸田周辺で戸田駅だったりとか、はいはい、意外だとお祭りとか、戸田のふるさと祭りであったりとか、花火大会であったり、そういったところに出店されてます。このイースマイルさん、あ、はい、あの東京の不動産です。戸田の方の不動産屋です。戸田の不動産屋です。地元の先輩建築関係で、こっち同業です。同業です、はい、みんな同業です。はい、いくよ、せーの、はい、チーズ、はい、ありがとうございます、はい、頑張ってね。はい、ありがとうございます。はい、もうせやるぞ。はい、宇賀神カップ去年からね、YouTube 入ってるんですよ。 YouTube もあって、宇賀神カップのチャンネル、そう、まあ、YouTube 映る、やばい、かぶる、 YouTube 出ちゃう、映る、こいつ、はい、トニー FC さん、試合しました、1試合目、はい、どうでした。負けました。負けました。何対何、何対何、7対0、強かった、はい、ボカ強かった。ボカね、ボカ強いよね。でもね、その今日やっぱそういう強いチームとやっぱ試合できたっていうのは、負けて俺たちとレベル違ったぜじゃなくて、そいつらにやっぱ追いつくためにね、もう一回練習頑張んないとダメだし、宇賀神選手も小学校の時同門でニーザ片山に17対0で負けた試合出た時だけど、その悔しさを未だに覚えてるし、今日そうやって7対0で負けたことを覚えておいて、また次の試合ね、まだあるから、まず一つでも勝てるように頑張ってください。元気な、はい、なんか一言言っとく。じゃあ、ムセ、ムセよ、キャプテン、キャプテン、キャプテン、次頑張ります。はい、トニー FC でした。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、頑張ってね。やるよ。明治安田生命さんです。はい。皆さんも知らない人はいないと思いますけど、はい。J リーグのね、あのスポンサーもしてくれてます。明治安田生命さんがなんと宇賀神カップも協力してくれてるということで、毎年ね、こうやってブースを出してくれて、何をしてるんでしたっけ？はい。はい。はい。はい、はい、説明してください。はい、今日はあの健活で、はい、健活、はい、健康をね、はい、みんなの健活、はい、健活プロジェクトということで、はいはい、握力測定と、はい、すくすくどびどみ、はい、地元の元気プロジェクト、おー、はいはい、こちらの、まあ、うちの考えに賛同していただけると、うん、学校に授業で使える防災教材等を、はい、送らせていただくっていうのに皆さんに協力していただいてますので、うんうんうん、まあ、こういう取り組みとかね、あ、いいですね、いろいろ、はい、やってますので、いいですね、ぜひぜひ。あ、はい、でもまあ、ま真面目なだけじゃなくて、はい、お子さんたちにはこういうガチャガチャをやってもらったり、へえー、すごい、なんか、はい、パワーアップしてますね。そうですか。はい、常にこう更新してじゃないと。さすがさすが、はい、ガチャガチャ、はい、いいですね。ありますので、ね、あ、これ書いてくれた人たちにはじゃあガチャガチャを、はい、ガチャガチャをして、はい、いいですね、はい、ちょっと握力測定、ちょっと握力測定してみますか。そうですね、お願いします。ぜひぜひ。あの成人男性の平均とかあるんですか？ここに
どっかなかったでしたっけ。48キロということで、これプロサッカー選手のじゃあ握力どれぐらいあるのかと意地を見せていただいて、ね、大学生60ぐらい出てます。マジでいきます。はっ死んじゃう。はい平均でもプロサッカー選手14年間できますよと。いくつですか。何がですか。48です。笑っちゃった。もう片方同じやからすごいかもしれない。そういうこと。片方の手は持っていきますよ、多分。逆ね、逆にね、はい、逆ってね。逆にの方が多分60ぐらいいっちゃうかもしれない。60、大学生、はい、60ですもんね。60超えましたね。すげえ、はい、いきます。パワー。逆手いきます。パワー。38でした。ここで取れたか。ここで取れたかなのかな。38歳、はい、夢も希望もあります。夢ありますね、はい、サッカー界でもね、いろんな選手といろんな対戦するじゃないですか、はい、体強いなって言われてる方なんですね。これでなるほど、はい、握力じゃねえぞ。握力じゃない、はい、そうだ、大人になってからなかなか、ね、握力かかったりとかないですからね。そうですね、はい、面白い。来年も来年は更新できるよ、ね、はい、頑張ってください。48と38という、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。引き続きお願いします。近くもがするところあの大会の YouTube も回ってます。みなに一言。ソーロソができてから宇賀神カップに参加するのが初めてなので、皆さんに全てが勝ってます。めちゃくちゃかかってます。でもこの間まで一緒に練習した子たちいるけど、とにかく絶対勝つってビビっちゃダメ。チームを勝利に導くんだって強い気持ちで戦ってください。はい、楽しみにしてます。はい。はい、で、今のコーチ。監督、ちょっと回ってるから。監督、コーチじゃなかった。監督頼むよ。はい、楽しみ。今まではね、去年までは大会運営側でしたけど、監督ということで、はい、どうですか、仕上がりは。まあ、みんなで一生懸命、まあ、サッカー楽しむことが大事なので、まあ、楽しみながら、はい、まあ、勝つこと頭に入れて頑張ります。よし、そして、はい、ヘッドコーチです。ヘッドコーチなんと皆さんご存知の野田浩二さんがうちのね、スクールの子たちを見てくれてるということで、コーチングとかもね、あのすごい重要になると思うし、子供たちの、ね、メンタルしっかりコントロールしてください、まあ、モチベーターとしてモチベーターとしてね、はい、あとはね、みんな普段チームでできないことを、うん、チャレンジして、まあ、新しい自分を今日は見つけてほしいなと思います。初戦楽しみにしますよ。はい、一個気になるのは、はい、野田さん去年よりふっくらしました。これいっぱい着てるだけですよ。寒いんで。寒いからね。顔もでも少しハイエルチやめて5キロぐらい太りました。ハイエルチ効果すごいです。なるほど。そうですね。去年と見比べてます。はい、そうですね。わかるってことです。はい、撮ってて、ちょっと加工お願いします。みんな頑張ってね。頼むよ。楽しみですね。前が硬いね。やっぱなんか自分のスクールが出てるとちょっと違うね。味方がなんか硬いっちゃう。監督のように。うん、来い。いよ。いいミート。いいミート。ハズゴール。結構ね、拮抗してたからいいね。ナイス。スパルスはスクール開校して今5年。5年。ウガジンカップの方が先。なるほど。うん、一番最初にやろう、宇賀神カップをやってこうレベルアップさせたいなみたいな。なるほど。なかなかね、スクールとしてもやっぱこう形ができるまで時間かかったし、何もできてないのに参加させて、ね、勝てないとどうしようもないから、まあ言うたらまだスクール選抜だから、他のチームとやってるところとの差はたくさんあると思うけど、フットサルコートでね、いつもやってるから、やっぱこの大きいコートになるとなかなかポジショニングとかもそうだし難しいね。エリアは埼玉だけでなく都内の子供もいるんですか。うんうん、そう、板橋とか近いから、はいはいはい、板橋の子供も来てくれてるし、もう卒業しちゃったのに品川とかから来てくれてる子とか。うまい、うまい、それはうまい。うまい。18番の選手あるよ。うまい、うまい、うまい。そうだね、スポルソーの子たちは一緒にこのオフシーズンで一緒に練習してるした子たちもいるから、はい、そういう子が試合に出てて面白い。今後はでも指導も
指導ね、俺あんま指導者興味ないんだよ。その形を作る方が好きな。なるほど。いやもちろんめちゃくちゃいろんなね経験してきたから俺は、はい、スーパーだったわけで小学校の時からもそうだし、だから伝えられることは、ね、いっぱいあると思うけど、はい、今までも試合に出れないとか、あとはその上のカテゴリーに上がれない期間、うん、どういう姿勢というか気持ちで、どういう姿勢か、でもやっぱもう負けず嫌いだからやっぱり、はい、うん、悔しい気持ちが収まるまでもうとにかく練習しよう、今も変わらない、試合出れなかったらその分練習ですよ、同じみんなと同じことやったら絶対その差は埋まんないし、だからその分練習してたかな。どういうことやったんですか。小学校の時とかはもうとにかくでもボール蹴る、ボールに触る、うん、それが一番。今はね、そう大人たちが筋トレやったりとかちょっと走りやったりとかありますけど、小学校年代とかだったら、まあ、やっぱとにかくボールに触らないと上手くならないと思うんで、本当に真っ暗になってボール見えなくなるまでね練習してたし、そういうことが大切かな。でもね、その6年生とかになってくると負けて悔しがんの恥ずかしいみたいな、自分もそうだったし、じゃあ泣くの恥ずかしいとかいろいろあるけど、まあ、勝つのが一番成長できるんですけどね結局。うん、遅いか、遅いかい、惜しいね。琉球大の時すごい選手数なわけじゃないですか、うん、どういう流れでトップチームに上がったんですか。いやもう4年生までトップチームにはいなかった、まあ、3年生の途中からトップチーム行ったけど、はい、行ったり来たり行ったり来たりみたいな、はい、もうトップチーム帯同して試合出れなくてセカンドチームの試合出るみたいなのをずっと3年生の時は続けてたから、もう 1,2 年生なんて本当に今日も学生来てくれてますけど、こうやって審判派遣みたいな、いろんな小学校の大会の小中高の大会に審判とかやったりとか雑用したりとか、琉球は本当トップチームの選手は何もしないでいいみたいな、練習着も出るし全て恵まれた環境でできるっていうのをあえて作ってる環境だったので、トップチームのなんかホペイロって言ってボール拾いしたり水準備したりとかっていうのを選択したりとか、トップチームっていうのを 1,2 年生の時はずっと自分のチームの練習しながらトップチームの練習も雑用で入ると、へっていうような大学生活を送って、まあ、4年生の時にようやく、はい、トップチーム定着みたいな。なるほど。だ僕ね、浦列の僕が多分一番みんな知ってると思うんですけど、はい、エリートだと思ってるんですよみんな。そうですね、そう、まあ、プロになってからね、もちろんやっぱ、はい、ずっと試合に出続けることが多かったですけど、それしか知らないから、はい、ずっとエリートだと。で琉球、レッツユース琉球浦和だから、はい、肩から見たらエリートなんですけど、全然そんなことないっていう。へぇー、いやいやきれい、1勝しました。もう1個記念すべき我がスクールが。甘いの好きやろ、ぜんざい。カレー食べたい。中辛がいいです。ハローオーガニックさんが、はい、飲食ブースを出してくれてます。そしてなんと小学校から一緒にサッカーしてる先輩が小中高、はい、小中高、そして大人になってもこうやって一緒にね繋がってるって、もうこんな素敵なことはないんですよ。素晴らしい。はい、いただきます。本当地元は素晴らしい、はい、あ、オーガニックで全部有機野菜で、おー、全てオーガニックで作っております。めちゃくちゃうまい。広報担当、美味しいね。ありがとうございます。ありがとうございます。今日もね、あったまるわ。普段はハロさんってどちらかで、今あのプレーオープンっていう形で1月からキッチンカーが届いて始めるんですけど、それまでの期間はプレーオープンっていう形でこうやって臨時出店してます。はい、うん、店舗はない。店舗はキッチンカー、はい、あのぜひ協賛いただければ。あ、そう、はい、出資しちゃいますか。はい、もう店舗を出すのを目標に、はい、ああそう、はい、奥さんがじゃあキッチンカーで作ってやるの。出ます。すげえ。頑張ってね。美味しい、はい、めちゃくちゃ美味しいです。一応コンセプトがそのママのストレス軽減っていうことで、へえ、まあなかなかねこの
子育て支援っていうのがまだまだ足りていないなというところで、何か地域に貢献できないかなっていうところで、でまあ妻もずっと今、4年、約5年間、子育てをしてきて、それをもとに、まあ、このハローオーガニックっていうのを。オーガニックへのこだわりっていうのは何でオーガニックに必要ですか。どうせ食べていただくんであれば体にいいものを食べていただこうと、というところで、まあ、オーガニックっていうのは、やっぱお菓子とかもそうだけど、なかなか添加物が多いとこう揚げるのに罪悪感があったりとか、でもやっぱ お菓子を揚げると結構ママっていうのは楽だったりするから、そこでまあそういう無添加のお菓子だったりとかを子供にあげれば罪悪感もないし、この大会とマッチしてますね。はい、子供たちのためにということで。その通りでございます。はい、他にも豚汁、洗剤、飲み物もありますし、でこんなね、真面目に語ってますけどね、それ以上真面目に語ってますけどね、はい、こんな真面目なことばっか言ってますけどね、ピー入れられますよ ね、めちゃくそヤンキーめちゃくそヤンキーだったんですよね、この人。 YouTube のコンプラ大丈夫、すぐね、手出しちゃうんだからすぐ手出しちゃうんだからもう昔はすごかったんだから。高校も学校一緒ですからね。あ、そうなんですね。そうなんですよ。へえ、はい、ちょっとなんか、なんかそういう、そういう何、悪い人たちがいるような高校だったんですけど、一個上の先輩だったんで、僕はあの彼がいたことによって何にも絡まれることもなく、二個上の先輩もあそこにいる。二個上の先輩もお兄ちゃんもいるんですけど、多分そういうのがあったから今こういうね、そうですね、子供たちのために、人のためにっていうところ。はい、一緒にサッカーやってたんですか。やってました、小学校。はい、やってましたよ。なるほど。まあ小学校の時から俺の方が上手かったかな一個上だったけど俺の方が上手かったかなヘディング苦手だったよね。と一瞬およく見てるね。そうなんです。そのね、小学校の時からヘディング苦手なのが今に、はい、そのまま続いてます。はい、はい、ありがとうございます。こちらこそありがとうございました。後でお昼ご飯も、はい、いただけるんですよね。はい。すごい。あ、どうしたんですか。エスフォルソが決勝トーナメントに来ました。おお、今勝ったんですか。勝ちました。ってことは向こうの島で。そうですね。はい。明日は楽しみ。決勝トーナメント。はい。ユランデ初出場で、ユランデさんに勝ちましたからね。おお、初出場でみんな頑張ってました。すごかったです。いやー、すごい嬉しいです。どうでした内容は。いやいや、内容はまあちょっと抑え気味でしたけど、はい、でもやっぱ一人一人が、ね、しっかり戦ってましたし、おお、はい、すごい、もう全員もう 100% 出し切ったんじゃないかなと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。いや、ナイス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 、いやナイス、子供たちお見てくれます。はい、頑張って。これは直しいしてなくないよ。はい、マンオブザマッチサラ。すごいね。ちょっと終わっ、うるってこいつの成長見て。サラやばい、サラやばいね。これこいつマジでマオブザマッチだわ。リーズついたらマジで俺ノリスケで本当に誰よりも玉際頑張ってる。いや、すごい。ああ、もう右サイド完璧抑えた。すごいね。でその後のケイスケとのカバーが あいつもすごい効いてて、一日でみんなめちゃくちゃ成長したマジで。ああ、すごいね。ああ、めっちゃ感動した本当にやばい、ね、感動してる人います。ハマるかもしれない指導をやっぱこう指導、醍醐味を。嬉しい。すごい、お母さんたちすごかった。すごい、いやー言うて、すごいよ、マジですごい。名称だわ、名称。今何年生ですか。2年です。どうですか今日大会お手伝い来ていただいて。小学生のプレー久々に見て。ああ、そうですよね、関わる機会ないですもんね。はい、レベル高いなって。どちらからあれですか、琉球。あ、高校ですか。はい、 FC 東京のユースで。おお、流通経済大学行って。小学校レジスタで来てて。へえ、ここからジェフ島で。はい、あ、埼玉出身。いや、じゃないの。あ、東京でレジスタ行った。あ、はい、行ってました。へえ。で、何年生でした。2年生。2年生まだ。はい。まだまだもういくらでも可能性ありますよ。僕2年生の時は、3軍にいました。3軍で、はい、もう地平道入って頑張ってました。はい。目標は。大学で日本一になって。卒業後プロ行くことです。なるほど。どこポジション。キーパーです。キーパー、はい、お出てんの。あ、でもなんかあのハーフの子が出てんじゃないの。2人で競い合ってます。あ、そう、頑張って頑張って。はい、ありがとうございます。というトークも交えながら私ライン聞いてますけど、聞けてます。ちょ
ちょっとこれチェックしてますね。ちょっといいよチェックしないで。なんかちょっとずれ。ずれてる。